午後3時にフィリピンの東で大型の台風3号が発生しました。台風の発生は5月31日の2号発生以来、およそ1ヶ月半ぶりです。台風3号は今後、海面水温の高い領域を発達しながら北上し、来週の水曜日ごろ、沖縄の先島諸島に強い勢力で接近する恐れがあります。沖縄では記録的な猛暑となっていますが、来週は台風による大雨や暴風、高波、高潮に警戒が必要です。今後の台風情報にご注意ください。